こんにちは、ブルホスです。いつもビヨンドやっていきましょう。もう早速出てますが、エピローグというパートなんでね、操作するパートがあるのかわからないんですが、おそらくこれが本作品の最終パートになるのではないかなというふうに思います。多分、あれから時が経って、エイデンも旅立ってから一人になった。ブラックさんが崩壊して以来、そうだね。私の記憶も崩れかけている。ああ、なるほど。向こうで時を過ごしすぎたせい。向こう。どんどん記憶が蝕まれて。インフラワールドの世界に行っちゃった。残されたものを消し去る。さまざまな記憶が絡み合い、だいぶ大人になった。ゆっくりと自然崩壊し、ね、夢のように儚く色褪せていく、うん。時間の感覚が薄れていく。冬になった設定なのかな。もう何がいつ起こったのかすら覚えていない。すべてがいっぺんに頭の中で再生される。まるで同じ映画を何度も何度も繰り返し見るみたいに。これがジュラシックパーク100回目。無秩序な混沌とした映像。コールは結局生きてるのかな。ずっと寝ずに書き続けている。あ、自分の人生を書き留めるために。なるほど。もし忘れたとしても。このページが記憶になる。事件発生から3ヶ月の今もなお調査は続いています。ペンタゴンの軍事基地内で発生し283名もの命が奪われた事件の原因究明を進めています。これに対し政府代表は事件解明のため捜査当局の協力を仰ぎ調査を進めていることを明らかにしました。 CIA はまだ干渉してこない。新しいコンデンサーを作るのに忙しくてそれどころじゃないらしい。彼らが実験を放棄することなどありえない。向こう側のことを知った今となっては、正直エイデンいないし、どうでもいい。無理だよね、ジョディに協力を仰ぐのは。今は自分の人生を立て直さなきゃ。そうだよね、今いくつくらいなんだろう。24、5くらいか。エイデンなしの人生を。そうだよね、お兄ちゃんは旅立ったもんね。前回パートみたいな方、エイデンっていうのはなんと死産した彼なしの生活を夢見ていた双子のお兄さんだったってことが分かりました。もう彼は以前のように私の横にはいない。わあ、兄貴っていうのが分かった途端、兄貴の目線でまたちょっとこの物語やってみたくなるな。なのに悲しい気持ちで満たされている。まるで体の一部をなくしたみたいに一日中泣いてる。馬鹿げてるけど、でもいい家だよね。エイデンに会いたい。そうなんだな、俺も弟たちに会いたくなる。コール、コール生きてた。ああ、もう何よりの頼り、もう MVP コール、マジで、本当に。後ろで夫婦喧嘩した。あ、ジョディからか。コール、元気？あ、違うな。娘ちゃん？なんだこれ。子供の頃に描いた絵が届いたとかか？それとも、コールの娘か？失礼。会いたいのはエイデンだけじゃない。ライアンが死にどれだけ愛していたか気づいた。今ならネイさんの気持ちがわかる。会いたいんだな。もう二度とその腕に抱かれることはないと思うと辛い。何ヶ月も無の時が過ぎ去っていった。そして目覚めた。なるほど、マルチエンディングだから、ライアンが生きてたらもしかしたら結婚してるか付き合って二人で暮らしてるかっていうエンディングになったかもしれない。新しい人生。ジェイ、ジェイ、あ、ジェイ。分かってた。そうだ、メキシコのジェイだよ。心の奥底でいつも分かってた。ジェイともいい関係だったね。ただ周りに静寂が欲しかっただけ。あ、ジェイに会いに行くのか。自分の気持ちを知るために。これ、
ちょっと良くない結末な気がする。あれ、また一緒になって働いてる、これ。あ、違うな。あー、弟だ。またいつ買いに来るっつったもんね。これはこれでもいい結末ね。だってバイク返しに来るっつったもんね。覚えてるかなーって。バケツが滅んで、ほら落ちた、やっぱり。うわー、色っぽくなってるねー、随分と。よう、馬に乗るかい。う、あ、お馬の名前なんだったっけ。あ、黙って抱きつくんじゃねえか。弟くん複雑。最初に好きになったのは俺なんだぜって。弟複雑やわ。弟にも抱きついてってあげてよ。ここでまさかチュー交わさないよね。チューはしてないからね。わあ、やっちまった。まさかの。これ、あの、もうちょっとカメラ下の方に下ろしたら、完全にやっちゃってるよね、これ。抱かれたはいいけど、このまま去っていくっていうオチなのかな。これもしかしてあの時つけてたのと同じ黒ブラ。あー、うまい具合に見えないようになってる。安心してください、履いてませんよ。あれ、いる？まさか戻ってきてる。違うよね、違うよね。泣いてる。求めてたのは私。あ、ちょっと待って、え、エイデン、まさかのエイデンが上から覗いてる。エイデン。もうこの体バッチシ見ちゃったよ。ちょっと兄貴としてそれはやらしすぎないかっていうオチで終わりかな。あ、違うね。夜になると現れる。あ、戦うんだ。そういう決意をして終わるんだね。なるほど。恐ろしい奴らが。そう。T800。あ、はいはいはい。これは悪夢だと言い聞かせるけれど。近未来的になったな。現実だってわかってる。そうだね。一度開いたパンドラの箱は、二度と閉じることはない。そう、悪夢なんかじゃない。それはこれから起こること。もう二度も死んでいる。だから死ぬことなんて怖くない。いつ死んだっけ。はい、ということで、以上で4度実況プレイ最終パート。はい、いかがでしょうか。お楽しみいただけたでしょうか。非常にこう命というものは一体どうあるべきなのかっていうね。そして霊体と、まあ、霊体って言ってもね、まあ、非現実的なところなんですけどね、やっぱり死者とどう向き合うべきかっていう、そういうことをいろいろと考えさせられた物語だったんでしょうか。僕も実際ね、まあ、まだその父親とか母親とか存命なんだけど、まあ、両方のね、あの父方も母方もおじいちゃんが亡くなって、その葬式に出たりとかっていうのがあって、特に母方の祖父はすごいこう、癌になってからすごく親しくなって、そのまあたった8ヶ月間の間で1回会いに行った時に、すごいこういろんな話、自分が引退をしてから私に会ったのかとか、どんな人生をしていたかとか、戦争時代はどうだったかっていう話をいろいろしてくれて、なんだけどもう1回すごくその話が面白くて聞きに行きたいなと思った時には、あの行ったその日に亡くなったっていうね、まあ、もう癌末期で、もういつ亡くなるかわからない。多分僕らが行ったことに安心して、無事旅立った。あとは、ペットでね、コーギーを飼ってたんですよ、ワンちゃんね。で、まあ、16歳まで行ったんですが、僕9歳の時かな、小学校3年生の時で、
大体コーギーの寿命って12年から13年くらいと言われてるんですが、まあ、16歳まで行って、それもすごいのが、彼が、僕で、当時7歳の子と5歳の子と、まあ、2歳と4歳違いの子とかいるんだけど、まあその一番下で4ヶ月の時にその彼が来たわけですわ。で、その彼が16歳の時に旅だったんだけど、一番ね、まあ、4兄弟として、まあ、3兄弟なんで実際は4兄弟目の、まあ、4男坊として迎え入れたつもりだったんですが、実際は彼の方が本当は僕らなんかよりもずっと大人で、で一番下の弟が成人式を迎えた次の日に旅立ってったんだよね、うん、でその日僕は仕事で広島に行かなくちゃいけなくて、でもその前日にちょっとその危ないよっていう母親からの LINE があって、じゃあ、 次の土日に行くわってっていう話をしてたんだけど、新幹線の移動中に、息を引き取りましたっていうラインがあって、なんでその日のうちにラインをもらったその日の夜にもう家からその新幹線に乗る実家ね、もう二駅先とかに住んでたんで行って会いに行かなかったんだってすごい後悔したわけですよ。で当時まだやっぱりスマホとかで写真はいっぱい撮るけどビデオとか残してなかったから、もう写真でしか会えないんで、どんな風に動いてたかとか、どんな声で泣いてたかとかっていうのをつけないんだよね。そういうことを考えると、今すごいスマホでビデオとか撮るのも当たり前で、まだ今ね、9ヶ月、10ヶ月くらいの娘が僕にいるんですけど、いっぱい動画撮ってるんだよね。1回1分とか2分とか。で、それをつなぎ合わせて1本の長い動画にしてみたりとかっていうのを、まあ、2月に生まれてからずっとこう撮り続けてるんですが、だからそこら辺でいくと、こう亡くなったね、こう、まあ、ワンちゃんね、がこう生身で動いてる姿っていうのは、まあ、映像を通してだけど見ることができないっていうのは非常にこう悲しいというか、今はもう遺骨になって実家に飾られてるわけなんですが、まあ、行くたびにね元気かつって声をかけたりなんかしてるんですが、すごい笑顔のいい写真が撮るとかねしてるんで、うん、また一緒に散歩行きたいねとか、ボール蹴って遊びたいねとかっていうのは思ったりするんで、まあ、ちょっとね、まあ、僕ら人間は寿命が長いからまだまだ先なんだけど、まあ、向こうで待っててねっていう感じで言葉を交わしたとかですね。すいません、ちょっと個人的な話が長くなっちゃったんですけど、ゲーム自体はね、うん、今までこの同じゲーム会社からやってる作品をこういろいろと通してやってきたんですが、まあ、一番その、うん、作品としては重い感じがするよね。デトロイトはやっぱりどこまで行ってもやっぱ無機質なんでかっていうと人間とアンドロイドだから、アンドロイドの目線で考えるってなっても、僕なんかこう茶化してターミネーターとかっていうのがあったりするし、ヘビーレインに関しては、うん、なんかどっちかというとその謎解き要素、確かにサスペンスとしてはすげえ面白いなと思ったし、うん、まさか自分が操ってる主人公の一人が犯人だったなんていうふうに思わなかったから、うん、あれは意外すぎる結末で、すげえこう意外性があって面白かったなっていうのがですよ。で今回初めてデトロイトやってヘビーレインやって、で今回やったらジョディという一人の主人公、まあ、エイデンも含めた二人の主人公になると、まあマルチプレイヤーだったのが、まあ、マルチエンディングを迎えたけれども、まさかの一人だけの主人公をこう人生にとたどってっていうところで、でまあなんか最後もね、すごいこれからまだまだ戦いは続くぜみたいなこう終わり方をしたんですが、うん、すごいね、時系列をバラバラに進んでいって、まあ、これを改めて幼少の頃から今回のエピローグっていうところまでのストーリーをたどっていったとしたら、また違った見え方ができるんじゃないかなとか、新たな発見があるのかなと思いますね。で今回簡単だったなと思ったのが、なんか分岐がいくつか分かれてあるわけじゃなくって、2つどっちを選びますかくらいの選択肢しかなかったから、ちょっと2周目個人的にやってみてね、選ばなかった方っていうのをやってみたいな、なんていうふうには思ったりしますね。さて、クリエイティッドバイクアンティックドリーム、クアンティックブニューか、はい、マリア&マルセレスかな、うん、ということでエピローグ選択ということで、あなたと、あ、なるほど、あ、そういうことか、 J を選んだそういうことね。で3つしか選択肢が出てなかったから、そのうちのどれか1つを選んで、なんだろうね、だからエイデンじゃなくて、ライアンの元に行くとか、そういうオチとかもあったのかもしれないですね。じゃあ、これで次に進むと、スタートに戻るのかな？だね。ちょっと前回の続き。前回の続き、多分またエピローグが始まるのじゃないかな。はい。ということでね、今回も最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。お約束っていうか、まあ、
前回前々回のヘビーレインとかデトロイトとかと同じで、ここにエクストラコンテンツっていうのがあるので、それを次回パート以降でね、少し取っていって、それからヘビーレインの時もやったんですが、最後のパート誰だったっけ、あ、ライアン恋人の名前忘れるって言ったな、ライアンが死んじゃったので、ライアンを殺さないでかつ、死を選ぶパートっていうのをちょっと作ってやっていきたいかなっていうふうに思いますね。恋人助かるのにジョディは死んじゃうっていうねパートになっていくんですけども、まあ、選ばなかったルートをちょっと辿っていく、全部やろうと思ったらまたとんでもない数になっちゃうんでね、とりあえず最終パートだけいろんなエピローグを見たいと思うんでね、うん、そこだけを選んでやっていきたいかなっていうふうに思いますので、次回もお楽しみいただけたらと思います。もうちょっとだけね、ビヨンド2ソウルズ続きますんでお楽しみください。ということで最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。